さん、はじめまして。今週から始まりますアフロディーテ TV。 この番組は例タレントプロモーションに所属しているメンバーが各曜日ごとに担当を決め、お送りさせていただく、大人女性の素敵な人生、輝く人生とかね、そういうことをテーマに発信させていただく番組になっております。火曜日を担当させていただきますのは勝木理恵と申します。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。今日は初回ということもあって、私の自己紹介からさせていただきたいと思います。私はですね、大阪在住です。で、ですね、お仕事はウォーキングカウンセラーということをさせていただいておりまして、で、ウォーキングカウンセラーってね、なかなか聞いたことのない肩書きだと思うんですけれども、まあ、それはそのはずですね。私が作った肩書きでして、ウォーキングっていうぐらいですから、ウォーキングをしてるんですね、まずね。で、カウンセラーっていうことなので、カウンセリングもしております。はい、それを2つくっつけたっていう、肩書き、単純な肩書きになってます。で、実はですね、どうしてこの名前にしたかというと、人生を幸せにするには3つの、大切な、要素があるというふうに言われているんですね。で、1つ目、まず、体が健康であること。2つ目、心、マインドが安定していること。3つ目、そして、スピリチュアリティが、高いこと。この3つがとても大切というふうに言われております。このね、体、ボディの部分は私はウォーキングだったり、ダイエットだったり、あとはですね、施術みたいなことをしていたりとか、しております。いろんな角度から体のサポートもさせていただいております。そして2つ目ですね、2つ目はマインド、考え方ですね。こちらはですね、私自身がですね、結構幼少期からね、いじめにあったりとか、いろんなことを経験してきたので、やっぱりですね、小さい頃から生きるってなんだろうとか、あとは今後自分はどういうふうに、どんな未来があるんだろうとかね、いろんなことを考えて生きてきたんですね。で、結構もう本当に暗い時代がありまして、その時にですね、いろんなカウンセリングを学んできました。コーチングをやってきたり、 NLP をやってみたり、心理療法をやってみたり、いろんなことをやってきたんですね。で、それがですね、今一つの実を結びまして、オリジナルの形として出来上がっております。ただですね、考え方の中にはですね、分かっちゃいるけどできないということがどうしてもあるんですよね。この分かっちゃいるけどできないっていうのが、3つ目、スピリチュアリティというところに関わってくると私は思ってまして、魂の中の情報といいますかね、頭では制御できない部分にその秘密があるというふうに私は思っているんですね。で、この、スピリチュアリティというところに関しては、まあ、いじめられるきっかけの一つにもなったんですけれども、3歳ぐらいからですね、ちょっと不思議ちゃんでして、小さい頃からちょっぴり、まあ、霊感みたいなのがあったので、神社に行くと、今日は神様いるねとか、神様お留守だねみたいなことを普通に言う子だったんですよね。で、まあ、見えない世界のことがすごく当たり前で好きだったというか、で、私が、今、まあ、アラフィフなんですけれども、今から40年前とかっていうのは、まだまだスピリチュアルがこんなにメジャーな時代ではなかったんですね。ちょっと異色な時代というか、その当時はオカルトと呼ばれてた時代になります。なので、なんかそういう世界の話というのはちょっと変な子みたいなね、扱いをよく受けておりました。で、この、変なんだけど私にとっては当たり前のこのスピリチュアルという部分とどういうふうにね、付き合っていくかっていうのもすごく悩んだ時代っていうのもあるんですよね。で、それが今は結構ね、認められる時代になってきて、いい時代になったなっていうふうに思うんですけれども、スピリチュアルのお仕事をしだしたのは今年で12年目になります。マインドの方のお仕事をしだしたのが、今年で15年目
ぐらいになるんじゃないかなというふうに思うんですけれども、一番長いのがウォーキングですね、ウォーキングのお仕事をしだしたのが、1997年にウォーキングを始めたので翌年の1998年ですね。まあもう結構経ちましたね、22年かな。まあまあまあ本当に22年させていただくと本当にいろんなことも経験させていただきまして、延べで言うと8万人ぐらいは、いろんな方とね携わらせていただいてきました。でやっぱりいろんなことを通して私自身もすごく勉強させていただいたんですね。本当に歩くって普通に皆さん歩いてるじゃないですか。でもこんなに奥が深くて、そして、もちろん体にもいいし心にもいい、本当にねすごい動作というかね動きというか、まあ、私は、本もね2冊ほど出させていただいてるんですけれども、その中でも書かせていただいてるんですけど、歩き方を変えると人生が変わるっていうふうに思うんですよね。でそれは歩き方だけじゃなくて全てに通じることだと思っていて、一つ変えることによっていろんなことが連鎖的に変わっていくんですよね。例えば女性はねすごく共感していただけると思うんですけど、髪型をちょっと変えたとかメイクをちょっと変えたっていうだけですっごくやっぱり自分のテンションが上がるというか、私ってこんな自分もいるんだっていうことがねすごく感じることってあると思うんです。それはもちろん男性も一緒で、で、私はショーとかもさせていただくんですけれども、ショーのプロデュースとかね、ウォーキングの講師とかも関わらせていただいて、初めは私なんかがって言われてた方々がやっぱりウォーキングが上手くなって、どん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 輝いていかれるんですよね。やっぱり自信を持つことってすごく大切だなというふうに思います。だから私はその、考え方とかスピリチュアルとかそういったこともすごく大切だと思うんですけれども、見た目も本当に大切な要素の一つ、人生を変える大切な要素の一つではないかなというふうに思ってます。それは見た目だけじゃなくて心が変わるから、やっぱりそうやって心が元気になること、そして体が元気になること、そしてそれだけじゃなくね、やっぱり心から思考ね、思考の方も元気になることによって人生ってどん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 変わっていくと思っていますので、こちらの番組でもそういったことをね皆さんにお伝えさせていただければ嬉しいなというふうに思っております。で実際にですね、そういうレッスンだけじゃなくて、そういうショーだったりイベントだったりっていうことも、これからもねどんどん携わらせていただきたいと思ってますので、こちらのね YouTube でも、そういう情報も発信させていただきたいと思っております。まあ、今ねコロナなのでねなかなか、イベントって思われる方もいらっしゃると思うんですけど、ぶっちゃけで言うとねぶっちゃけで言うとやっぱりねコロナとどうやってうまく付き合っていくかっていう流れに今後なっていくと思うんですよ。やっぱりね、コロナだからできないではなくて、コロナの中でどういうふうにしていくか、もちろん無茶をしたらいいっていうわけではないと思ってるんです。しっかりと、節度を持ってやるべきことはちゃんとして、でもコロナだからって言ってやけに怖がったりとか閉じこもったりばかりするんじゃなくて、いい距離感っていうのを作っていくことっていうのがこれからの時代には大切なことかなというふうに思っておりますので、そういうね考え方も、ぜひねこのアフロディーテ TV でね、伝えさせていただきたいなというふうに思っております。いろんなことをどんどん発信していきたいと思っていますので、アフロディーテ TV、 そしてもう一つのレイプロモ TV とともに、チャンネル登録をしていただいて、応援していただけたらいいなというふうに思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ではまた来週お会いしましょう。さよなら。